皆さんこんにちは、きしです。はい。今日は、くしゃみしてスローモーションってどんな顔になってんのかは今日は、やっていきたいと思います。レッツラゴー。じゃあ、まず、いきます。もう準備してありますので。なんか緊張してくんな。いきます。なんかくしゃんでますよね。なんでくしゃみ出るまでカット。はい、出てきそうです。今度はスローモーションありで。出てきそうだったんや。いや、また出てくる。気に苦しません。はい、なんとか。なんとか、行きました。スローモーションにどんな顔してるのか、こんな感じでしたね、今さっきの通り。多分、やばい、もうネタがないんでね、もうそれするしかなかったんで、今日動画はここでご視聴ありがとうございました。また動画で会いましょう。バイバイ。